こんにちは、和製油と国産ナチュラルコスメの専門店和製油のある暮らしのコミューです。はい、はい、今日はですね、化粧水がテーマです。和製油のある暮らしの中で、あ、こんにちは、まあ、あの化粧品、ね、普通アロマのお店ってこう、なんだろう、エッセンシャルオイル、精油と、まあ、あとは芳香蒸留水があるかなぐらいで、で、あ、こんにちは。で、それから、まあ、なんだろうな、機材とか、あとキャリアオイルなんかをですね、まあ、メインに扱っていて、で、化粧品があるところもありますよね。まあ、その大手さんだったら、大手の生活のキーさんとかだったら、まあ、化粧品もなんか開発されていて、まあ、たくさん置かれてるんですけれども、まあ、アロマのお店で化粧品買う意味ってあるんかなみたいな、まあ、それだったら、まあ、化粧品専門店の化粧品を買った方がいいんじゃないかなっていうふうに思われてる方も、まあ、多いかなと思って、で今回ちょっと、まあね、商品説明もしていくんですけれども、まあ、そういった何だろうな、まあ、アロマのお店というよりかは、まあ、日本のこの香り和製油を使って化粧品を買う意味みたいなところもね、説明していこうかなと思っています。はい、というわけで、もうなんか毎回そのライブを告知するっていうのを完全に忘れてます。午前中はだいたい私バタバタしていて、いろんなことを忘れますね、没頭しているので。で、事前にアンケートを取ったら、まあ、化粧水で一番何が気になりますかという質問で、まあ、保湿と、あとテクスチャーと、まあ、香り、それから原材料、まあ、この4つのね、スタンプのアンケートを取ったんですけれども、結局皆さんが気になるのは、まあ、一番はやっぱり保湿力が気になると。まあ、潤すものですからね、うん、保湿力が気になるんだけれども、まあ、香りも気になるという回答がありました。私自身も、ね、若い頃は、あ、こんにちは、若い頃はもう、なんだろうな、まあ、プチプラの化粧品から始まり、ドラッグストアで買える化粧品をね、まあ、買うじゃないですか、ティーンとかで。そこからだんだ ん, なんかこう大学生ぐらいになってくるとバイトして、まあ、自分 の, その買える、だんだんこう化粧品の、なんだろうな、価格が上がっていって、デパコスとかになってくると、デパコスになってきてバンバンとこう買うようになったら、それを通り越して、なぜか結構ナチュラル思考に落ち着く方々が多いんですけれども、私はそういう変遷をたどった一人ですね。でいうのも、デパコス系もすごく好きなんですけど、香りが結構きつくって、特に海外ブランドのものがきついというわけでもなくて、日本の国産の化粧品、日本のメーカーの化粧品でもなんかちょっときついなって感じることが、まあ、多数ありました。有名なやつとかでも、うん、で、まあ、ちょっと体調を崩したりとかした経緯があったので、まあ、そこでね、アロマセラピーとか自然療法みたいな方にこうカクッとこうシフトしていってから、まあ、いろんなこのオーガニックコスメであったり、まあ、それはその、まあ、国産のオーガニックコスメもそうなんですけど、まあ、海外製のオーガニックコスメとかも、まあ、見てきました。そうすると、まあ、使ってて、いろいろこうね、テストしていて使っている中で、まあ、やっぱりそんなしんどいなって思うような香りってそうそうないんですよね。うん、やっぱりそこが、なんだろうな、私がこういうその天然の香料を使った化粧品を使ってほしいなって思う理由の一つでもあります。まあ、自分のお店でね、化粧品を扱うっていうのは、自分も好きな化粧品を、まあ、皆さんに知っていただきたいっていうのが一つ大きな原動力みたいな感じですね。というわけでですね、まあ、いろんなメーカーさんの、化粧品をですね、当店は扱ってるんですけれども、まあそうですね、
何からいこうかな、まあ、まず化粧品類がたくさんあるっていうのはこのボタニカノンさんですね。鹿児島のボタニカノンさんいっぱい扱ってます。1位は3種類本当はね4種類あるんですけれども、ちょっとあの年齢層のことも考えるとそんなに需要がないかなというティートゥリーの化粧水はちょっとお取り扱いしてないんですけれども、宝生の化粧水ですね。宝生はねまあすごく鹿児島で有名なね、そう宝生の、まあ、香りはですねすごいリナロールがめちゃくちゃ多く含まれているので、いわゆるすごく落ち着く香り、まあ鎮静系の香りと言われていますね、うん、でこの宝生の化粧水のポイントはボタニカノンさんの商品って全部そうなんですけど、水じゃないんですよね。化粧品って大体こう化粧水は特にそうですけど、原材料の最初に水っていうのが来ているものがほとんどだと思います。ほとんどだけど、まあ、このボタニカノンさんのシリーズのこの化粧水はですね、まずこの全成分でいうとクスノキの枝幹の水っていう風にね見えないけど、もうちょっとアップで書き見えるかなここなんですけどね、まあ反転してるしその辺は喋ってお伝えします。クスノキの枝と幹の水という風に書かれています。まあ、つまり芳香蒸留水ですよね。うん、もう芳香蒸留水を丸ごと使用して、ごめんねお餅、そう丸ごと使用して、で全然水を加えずにね作ってるんですよ。これがすごいね、あのまあほぼ何にお金払ってるんやろって思ったら化粧品って水ですよね。水なんですけど、まあ、そのほぼの水の部分を水を丸ごと芳香蒸留水に入れ替えるっていうことで、まあ、かなりですね、実はすごいぞというところを知っていただきたい。で、まあ、この芳香のですね芳香蒸留水が入っていることで、まあ、香りがやっぱりとてもいいっていうのはあるんですけれども、まあ、そこにですねどちらかというとこの芳香はお肌のなんていうのかな、揺らぎをまあ抑えてくれるっていうようなイメージがあります。なのでまあ入っている成分としては、あとはカミツレエキスであったり、あと桜エキスとかね、こうお肌の荒れを防ぐ保湿成分として配合されているっていうふうに書かれていますね。であとはまあキメを整えるためにオオバクエキス、オオバクエキスってオオバクって木肌やんって思ったりするんですけど、まあ、オオバクエキスが修練成分として入っています。まあ、その他にもですねいろいろとですね入って、まあ、最終的にそのクスノキの葉の油というふうにもね書かれているんですよね、うん、ヒノキチオールとかもね防腐剤として入ってますね、うん、あの非常に使い心地はさっぱりめではあるかなと思います。そのいわゆるとろみ系化粧水じゃなくって、まあ、しっとりサラサラっていう感じの使い心地の化粧水ですね。まあ、あの私は芳香のことを香る抱き枕って言われてるんですけど、まあ、本当にその1日の終わりに使っていただくとすごく落ち着くんじゃないかなという、なんかもうイライラ溜まっててストレスも溜まっててお肌荒れるねっていう方はですね芳香いいんじゃないかなと思います。はい、で続きましてこのホーリーバジルですね。次はホーリーバジルなんですけれども、まあ、ホーリーバジル自体がですね神芽ボーティというふうに日本語では言われるんですけれども、まあ、アーユルヴェーダで言うと最高峰のハーブというふうに言われていて、まあ、なんか不老長寿だったり、なんかポケットに入れるとお金持ちになるとか言われていたり、なんか玄関に吊るしておくと、ね、その家の人は病気にならないみたいなことを言われたりとかしますけれども、まあ、そういうなんかこう、ね、ホーリーバジルってやっぱ神聖なハーブとされているんですよね。まあ、そのホーリーバジルがですね、また
あの水じゃなくて神目防気水というのがですね全成分の中でもトップに来ております。ねえ、このホーリーバジルの化粧水に関しては、まあ、お肌にね、張りとツヤを与えるというふうに書かれています。まあ、セレクトポイントっていうふうに、まあ、どういう方に合ってるのかなっていうので、まあ、簡単にね、紹介されているんですけれども、あとはこのお肌の柔軟性ですね。あ、こんにちは。お肌を柔らかくキープしてくれるっていうことと、まあ、あとはそうですね、さっきの包装がちょっとこう敏感肌に傾きがちな方におすすめかなっていうところがあったとすれば、こっちのホーリーバジルの化粧水は、まあ、敏感であったり乾燥肌であったり、あとはトラブル肌だったり、まあ何でも結構マルチに使えるよということなんですよね。うん、でこのボタニカノンさんがホーリーバジルの商品を、まあ、いくつか展開されているんですけれども、それはですね鹿児島の、まあ、耕作放棄地があって、でそこで、まあ、なんか活用できないかってなった時に、まあ、インドとですね、なんとこのボタニカノンさんのある鹿児島の大隅半島がですね大体同じ緯度ということで、じゃあインドで育っているハーブ鹿児島でも育つんじゃないかということで育てられたホーリーバジル、まあ、これも農薬不使用で契約栽培されてるんですけれども、これをですねたっぷりとあの芳香蒸留水にして、でそれをですね丸ごとまた化粧水の原材料として使われています。でホーリーバジルの香りはどちらかというと、甘みのあるちょっと落ち着いた感じの香りかな。さっきの芳香がなんかこうまったりとした感じだと、こっちのホーリーバジルはどちらかというとなんか少しちょっと大人っぽいような感じの香りがするかなと思います。まあ、どちらもねすごく落ち着くタイプの香りではあります。でこのホーリーバジルの、化粧水の方にはですね、このホーリーバジルがもちろんですね入っていることによってとても肌に嬉しい、まあ、作用っていうのはあるんですけれども、まあ、それに加えてパッションフルーツの潤いエキスが入っているんですよね。パッションフルーツ、これも傷がちょっとついちゃったとかで、私は大阪に住んでるんですけれども、大阪で買おうと思ったらめっちゃ高いじゃないですか。まあ、そういう売り物にならなかったものがバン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 捨てられてるんですけれども、はい、ありがとうございます。バンバン捨てられちゃってるようなそのパッションフルーツをどうにか活かせないかということで、パッションフルーツをエキスに、ね、しているんですよね。そのパッションフルーツの潤いエキスが入ってます。であとは天然の保湿成分である、まあ、カモミールですとかラベンダーとかですね、お花のエキス、あのラベンダーの精油じゃなくてラベンダーのお花のエキスとかが入ってるんですよ。まあ、そのおかげで、まあ、ちょっとこうごわつきがちな肌とか、どちらかというと私はホーリーバジルはエイジングケアを気にされている方々におすすめしたいなというふうに考えていますね。はい、で、ボタニカノンさんの化粧水の中ではあと一種類ですね、この月桃ですね。月桃、まあ、あの月桃って聞くとなんか沖縄のイメージあるんですけれども、月桃は強い植物で、私の家 の, あのベランダでもすくすくと、ヨロンさんのヨロン出身の月桃の種が育ってますね。うん、で月桃の、あ、こんにちは。月桃のローションはですね、まあ、今まで紹介してきた芳香とホーリーバジルはどちらかというとこうサラッと系、ポンプで出すんですけど、ピュッてこう普通にね出て、コットンとかで受けてもいいし、まあ、手に取ってもサラッとめのテクスチャーなんですけど、この月桃の化粧水は結構トロッとしてます。もちろんポンプでね出せるからそんなにこうねっとりした感じじゃなくって、まあ、ピュッと出るんですけれども、手に取るとこうちょっとこうなんていうのか、とろみがあるなっていうのが分かるっていうようなテクスチャーになっています。まあ、だからって言ってそのなんだろうな、昔流行ったね極シリーズ、極シリーズみたいな、なんかこうつけててこうベタもちペタみたいな、ああいうのとはまた違う、なんかこう肌にぐんぐん、まあ、入っていって、で入りきったらこうさらっとしてるみたいな、
そんな感じですかね。うん、でこれはですね、なんかセレクトポイントはここには書かれてないんですけれども、血統の歯のお水がですね、また一番最初に来てます。水を使ってないんですよね。で、あの白キクラゲ多糖体とかがですね入っているので、それがですね、まあ、ちょっとトロトロっとした感じですね。なんかビルベリーの葉のエキスとかね、まあいろいろですね入ってるんですよね。本当に面白いですよね、こういうの作れちゃうところがすごい。うん、月桃の化粧水の香りは、うん、ちょっとこうスッとしてるかなという感じはするんですけれども、そんなにですねスースーするような香りでもないなと、こうちょっとさっぱりとしたような香りで整えられていますね。うん、まあおすすめとしてはやっぱりその乾燥、あこんにちは、乾燥してしまう方は月桃がおすすめです。今からの季節は月桃が結構、ね、人気出るかなっていうふうに思いますね。はい、じゃあちょっとボタニカノンさんは3種類紹介したんですけれども、あ実はもう1種類ですね、4種類あったわ4種類あったんですけど、さっきあのホーリーバジルの化粧水の時にあのパッションフルーツのエキスが入ってるよっていう風にお伝えしたんですけれども、これねボタニカノンさんから出ているパッションフルーツローション、これ小さめのねボトルで 100ml サイズなんですけれども、まあ、スプレーミスト状に出てくる化粧水ですね。これがねなんかすごい、そのこういう、こう紙のパッケージに入ってドーンって作られている同じシリーズじゃないから、なんかこう一時的なもので簡単に作ってみたのかなって思ったんですけど、なんかそうじゃなくって、なんかすごいね意外とね保湿してくれるんですよ。自分に向かって私はもうこのまんまブシュって朝一かけるのが大好きです。で香りはパッションフルーツです美味しい、美味しい感じの香り、なんかパッションフルーツ好きの方は幸せになれる化粧水ですね。でパッションフルーツでトロピカルな感じでちょっと若い子向けなのかなと思って、そんな保湿力もないのかなと思ってたんですけど、まあ、全然そんなことなくてですね、まあまあ保湿してくれます。だから割と大人肌の方々にもおすすめです。うん、まあ、いつ使うのかって言っても、まあ時期も問わず季節も問わずという感じですね。ただ出てくるミストはそのガス式のスプレーの細かい霧っていうわけではなくて、まあ、割とこうシュッと塊でピュッと出るわけではなくてシュッと出るんですけれども、ガス式のふわーっとしたああいうミストではないので、暖房の乾燥に顔にシュッとしても大丈夫かな、ちょっとその辺はねメイクの落ちが心配な方はもう少し細かいのミスト用、なんていうのミスト美顔器みたいなのがあるんですって、ああいうのに入れ替えた方がいいかもしれないですね。でも結構おすすめです。はい、さてじゃああとはですね、うち取り扱っているものとしては、あと黒文字の化粧水がありまして、黒文字は2つあるんですけれども、まずこっちのポさんの方からいくと、オーガニックローションという名前がついているだけあって、まあ、使われているのはこれはねほぼほぼ芳香蒸留水です。黒文字の葉と枝の水と、あとはグレープフルーツ種子エキスしか入ってないので、芳香蒸留水ってそのままだと、あこんにちは、そのままだと雑貨扱いになってしまって化粧品ではないんですよ。だから芳香蒸留水だけで販売しているもので、まあ、お肌に塗布することを勧められているものっていうのはあるのかな、うちで販売している芳香蒸留水も化粧水としては販売していません。あくまでカテゴリーは雑貨になるんですよね。だから肌への塗布っていうのは推奨はできないんですけれども、ただまあ自己責任でですね結構皆さん使われている方も多いです。
ただまあ取り扱いとしてはね、防腐剤とか入ってないから、まあ、必ず安定させられる、まあ、つまり保存環境ですね。ワインセラーみたいなのがあるお家やったらあれなんですけど、冷蔵庫に入れていただいたり、あとは開封後はですねすぐ使っていただく、まあ1ヶ月持つかなみたいな感じはしますよね、芳香蒸留水でお肌に使おうと思ったら、でこのオーガニックローションはグレープフルーツ種子エキスが入っていて、でカテゴリーとしては化粧水として販売されています。はい、でこのスリムなね、こんにちは、ボトルがねすごいね、あのねカバンとかに入れておきたい感じがします。でこれ化粧水として販売はされてるんですけれども、言ったら別に化粧水じゃなくてちょっとしたスーツの消臭とか、ちょっとした髪の毛のこう寝癖直すというか落ち着かせるような乾燥を防ぐようなヘアミストとしても使えますね。まあ普通にそのルームスプレーとして空間に噴霧していただいても十分に黒文字の香りを楽しむことができる化粧水です。でこれおすすめなのはどういう方かなと思うんですけれども、まあね、原材料を見ていただいたら全然保湿剤が入っていないタイプで、すごくさっぱりはしてるんです。保湿剤が入ってなくても芳香蒸留水ってそれだけで結構、まあ、保湿される部分もあるんですけれども、入ってないんですごい皮脂分泌の多い方とか、あとは男性のアフターシェーブローションみたいな感じですよね。なんか化粧水とか使うのはなんかそこまでちゃんとしたの使うのはめんどくさいけど、でもお肌が荒れないようにシュシュシュっとしときたいわみたいな方にはとてもおすすめで、まあ、デザインもね全然なんかユニセックスな感じで置いていただいてもいいし、なんかそういう若い男性とかね、若い男性じゃなくてもミドルエイジの方々でもね、いわゆるその加齢臭みたいなものを防いでもらえるかなと、ちょっと期待ができるんじゃないかなと思います。はい、であとはもう一つですね、最終的に出てきましたけど、これゆいかさんの、黒文字の、これ黒文字スキンリバイブって書いてあるんですけれども、商品名は黒文字スキンリバイブじゃないと思うんですけどね、ナノエマルジョンウォーターって書いてると思うんですけどあれおかしいな、そう黒文字ナノエマルション化粧水ですね。で何がナノエマルションなのかというと、まあ、これ先日メールマガジンでもお伝えしたと思うんですけれども、米ぬかオイルでね、ゆいかさんでも結構人気商品で、まあ、トリートメントに使ったり、あと顔の保湿とかフェイシャルトリートメントに使ったりする米ぬかオイル、キャリアオイルがこの化粧水の中にすでに 20% 入っている状態です。でベースは黒文字の葉と枝の水と書かれているんですよ。だから黒文字の芳香蒸留水がこれもベースで、水は少しね、だいぶ後に出てきますけれども、香料の前に水って出ているぐらいなので、まあほんの少しですね。ベースは黒文字の芳香蒸留水で、でそこに 20% でセパレートしているわけじゃなくてですね、こんにちは、分かれているわけじゃなくて、よくね二層式のこう振って使うタイプのやつもありますけど、そうじゃなくって、製造時に、まあ、技術的なもとですよね、ナノエマルション化って言って、この肌細胞の間、細胞と細胞の間より小さい、まあ、その半分以下のサイズぐらいまで小さい粒にしているんですよ。でそこで芳香蒸留水と米ぬか油が、まあ、乳化されている状態、混ざっている状態ですよね、混ざっている状態で入ってます。
で質問って結構なんかこの米ぬか油が入ってるからその後に保湿はいらないですかって聞かれるんですけど、私的には保湿はした方がいいかなって思います。こうなんか表面にこう油膜を張って水分蒸発を防ぐっていうのは別途塗ってあげた方がよりこう保湿力が高くてもちもちっとした肌になってくるかなと思います。もうこれはですね、なんかフムスエキスも入ってるんですよ。面白いですよね、うん、なのでなんかこうお肌にこう活力を与えたいというか、まあ、結構エイジングケアとかで力を入れている方だったらこれ結構おすすめなんじゃないかなと。あとはまあ冬の乾燥がひどい方とかですよね、うん、まあ、これつけていただいて、まあ、ライスキャリアオイルで蓋をしていただいてもいいんですけれども、どちらかというと私はクリームで蓋してあげた方がもっとそのエイジングケアとしてはいいんじゃないかなと。ライスキャリアオイルも塗っていただいてもいいんですけれども、オイルってそんなにこう分厚く塗ることはできないじゃないですか。ちょっとこうテカっちゃいますしね、だいぶね化粧崩れとか気になっちゃうかなっていうのもあります。もちろんなんかライスキャリアオイルはそんなにベタベタしないんで肌表面塗っていただいても割とねこうなんか浸透していく感じはあるんですけれども、まあ、おすすめとしては使った後は、まあ、乳液、しっとりめの乳液かクリームかなと思いますね、うん、はい、以上こんな感じで化粧水についてお伝えしてきました。で、あ、そう、この化粧水の香りも黒文字です黒文字もねリナロールが豊富に含まれているので、まあなんていうかこうしっとりと落ち着いた感じで使っていただくことができる化粧水ですね。なんかこう日々の生活の中でわざわざこうアロマセラピーしようみたいな感じでね取れる時間がない方々ってたくさんいらっしゃると思うんですよ。私もそう、なんかこんなにこんにちはこんなになんかそのアロマの商品を扱っててでその情報を発信していたとしても、じゃあ芳香浴をゆったりとしてこう過ごす時間を取ろうって思う時間があまりない。なんかゆったりしようというタイミングでよくねただいまとかで子供帰ってきたりとかします。そういうあるあるありますよ。なんかこうあじゃあちょっとこうトリートメントしようかなって思った時にピンポーンってこう宅急便が来たりとかね、うん、まあ、そういうのあるあるですよ、あるある。でもこういうその毎日のスキンケアって絶対するじゃないですか。朝起きて顔洗って保湿してメイクしていく、帰ってきたらメイク落とししてお風呂入ってまた保湿して寝るってこの1日の中で2回もアロマセラピーできるチャンスがあるんですよね。そう、化粧品を天然香料が入っているものに変えていただく、植物の天然香料が入っているものに変えていただくだけで、だからねそのなんだろうな1日の2回のスキンケアタイムに、まあ、ついでにしかもアロマセラピーになるよというような商品、まあ、多数ね揃えておりますので、もうなんかね、ちょうど今季節の変わり目なので夏場に使ってた化粧水と、まあ、秋冬に使う化粧水、今年はちょっと天気というか気候がめちゃくちゃで秋やるかな冬いきなり来るのかなみたいな感じですけど、まあですね、季節の変わり目とか、あとはなんかこう生活スタイルの違いと、あと例えば女性だったらこう月経周期ホルモン分泌に合わせて肌の状態が変わっちゃう、まあ、例えばちょっと生理前とかになって荒れがちになってる時は芳香を使ってみるとか、うんうん、なんかそういう使い分けをして、であとは、まあ、朝はもうちょっとこうシャッキリする香りの化粧水、夜はぐっすり眠りやすいような落ち着く香りの化粧水っていうようなね使い分けで楽しんでいただければいいかなと思います。なんかこういう肌とかこういう場合はどういうのが
おすすめですかとか、そういったね、あのプライベートなご質問も随時お伺いしてますので、あのどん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 コメントとか、あとは公式 LINE アカウントの方で送っていただければいいなと思います。はい、というわけで本日はですね、たくさんある化粧水をいろいろと紹介させていただきました。今回もライブ見ていただいてありがとうございます。また来週お会いしましょう。ありがとうございます。